ほぼほぼちょっと僕の予想外れて半々ぐらいだったんで、カンボジアの人が多いかなと思ったら、ソンパーの方にクメール語でプレゼンをさせます。まあ、日本語半分、クメール語半分ということで、同時通訳のイヤホンを、ソンパーが説明するときにはお渡ししますので、日本人の人はそのイヤホンで日本語のトイチャイの通訳の方を聞いて、プレゼンの内容の方は理解させてください。で日本人の人は日本語の、パワーポイントもありますので、それで補足していただきます。すみません、今回は、本当に皆さん時間がない中で、私の急な、招集で本当に来ていただきましてありがとうございました。で、なぜカンボジアっていうことなんですけど、私自身が日本で清掃業をやってまして、もう父親の後継ぎ10年ぐらいになるんですけど、ほぼほぼやっぱり働いてくれるワーカーの人がいなくて、お仕事は取れるけど働いてくれる人がいないという、カンボジアではすごく考えにくい状況。カンボジアの方を設立にするにあたって、なぜのこそカンボジアを設立することになったかということを私から簡単にお話しさせていただいて、今日は、スケジュール的にはちょっとスケジュール表ないんですけど、動画を見ていただいてうちの会社のイメージをつかんでもらって、で、ここにホワイトボードに書いてある実際うちの強みであることをご説明して、で、後ろにありますけど清掃の道具を置いてあるので、ヤジンの第1号がソンポアです。9月に来ました。その後に技能実習生の、貧困の農村のところから、20代の女性がナレットとポップっていうんですけど、彼女たちが来て、もうほぼほぼ、カンボジアの人のお力を借りて半年以上が過ぎました。で、そのナレットとポップ、技能実習生がこの9月にカンボジアに戻ってきます。で、このままでいくと彼女たちは日本に来る時の同じぐらいの安い金額の仕事しかつけない状態です。で、それをやっぱ僕としては見て忍びないので、なんとか、ナレットとポップのために彼女たちが日本で僕のことを助けてくれた恩を、なんとか返したいなと思って、単純にもうそれだけの思いで、僕はそのカンボジアを立ち上げようと思いました。なんとか彼女たちが、自立して生きていける、人の道っていうのを作ってあげたいなっていうのが、会社としては儲けるとか事業ベースで考えたらどうなんだろうかっていうことを考えなくちゃいけないんですけど、僕としてはもうその部分が一番先に立って今回のこそカンボジアを、打ち立てることになりました。ただやっぱりちゃんとサポートを一生彼女たちのことでやっていこうと思うときには事業ベースのことを考えなくちゃいけないですから、今日この私どものプレゼンを聞いてもらって、皆さんの、共感共鳴をいただいて、お仕事の方を、今日のお話を聞いてもらった上で考えてもらえたらありがたいなと思いますので、今日は一日、9時から今スタートしましたんで、午前中の11時半まで、お付き合い願いたいと思います。プレゼンの後には簡単な、飲み物と軽食の方を立食っていう形で廊下の方に用意させてもらうということにもなりますので、その時にはお名刺交換であるとか、皆様方いろんな業種の方が今日いらっしゃってると思いますので、せっかくなんで、お近づきで皆さんお話ししてもらえたらいいかなと思います。この後、ノコソカンボジア、ノコソの、特にオリジナリティ性、独自のある清掃の技術と考え方っていうのを具体的にちょっとご説明させてもらいたいと思います。いいでしょうか。បើសិនជាអត់មានសំណួរទៀតទេគាត់នឹងបង្ហាញឧបករណ៍ដែលគាត់បានរៀបចំនៅខាងក្រៅនោះរបៀបសម្អាតយ៉ាងម៉េចឬក៏គាត់នឹងបញ្យល់ឲ្យខ្លះទៀត。またその、ホワイトボードの説明と実技の後に、質問時間を設けますので、できたらたくさんの意見を聞きたいので、すいません、
ぜひ質問してください。គាត់ថាទីទៀតគាត់នឹងបញ្យល់អ្វីគាត់បានសរសេររឿងក្តារខៀននិងប្រាប់របៀបសម្អាតដែលប្រើសាប៊ូបែបណាហើយនៅពេលដែលយើងគិតថាមានសំណួរគឺនៅពេលដែលគាត់បញ្យល់ចប់គឺយើងអាចសួរបាន はるばる東京から来てた上杉さんなんか大阪ですけど、あ、ごめん。はい。いや、うまいこと言ってほしいなっていう気持ちしかないです。ああ。今日は翌日の期間どうか忘れてきた。まさにサラヤのおむきさんのお話で言ってもやらないんですっていうところが多分僕も同じこと苦労するだろうな。実はこれはカンボジアだけに限ったことではないんです。日本でもお掃除と建設と警備って今の若い人やりたがらないんですよ。嫌な仕事で汚いし、それだけやっぱり僕は赤の部分のところはできるだけゴム手袋であって触れないような清掃は心がけてます。本当は赤のところもつけて取ってって効率的にやっぱり良くないから赤のところはできるだけゴム手袋でもその汚いの触れないような清掃をしてます。黄色とかお尻を置くとかは触れなくちゃいけないとか、その中で自分でやっぱ赤は触れる、黄色はちょっとだけ触れる、青はべっちゃり触れるみたいなそこが徐々にそういう加減が意識さえ持ってもらったら日本人って神経質なんですよね。神経質になる意識をカンボジアの人が持ってくれたら多分お掃除はきれいになる。あとは何か日本のスタッフの人からの、ちょっとお話質問があればいただきたいんですけど、大貫さんとかなんかどうですか、実際カンボジアの方で今、ね、生活をやられてると思うんですけど、なんか感じてることと僕がこれ持ち込んだことがそうは言ってもなかなか難しいのとかあるかと思うんですけど、肌で感じられて衛生活動とかで普及されて感じられるということがあったら。レストランとかホテルのワーカーの人に来てもらって月に1回協力します。chẳng còn thà tôi trong hôn nhân bom miền nổ hôn nhân chẳng thà giờ màu sọc mày vẫn chưa chỉ cầm cò chết này ta phất anh ăn cò cọt vỡ con ta chỉ chẳng cọt đào từ lờ cả đò chỉ bỏ mình thà ta cả làm mấy trên thua cờ đủ mấy chẳng cọt thì thà còn mình đào từ lờ chỉ cờ vọt chỉ cầm cọt to này chẳng miền ở tiền đò bỏ thà dừng lại năm cọt miền bộc lực xa vậy con ta khoa chùm này đang khạc mà chẳng còn ai chua hàng của nhóm chỉ đò dù bỏ thà cua sầm mát mấy lọ sầm mát mấy lươn thở mấy bị bàn o chẳng hạn hai tí chứ còn hai chị con đang có hai vì việc liền một con để tiết của con kết tha đôi sắm phọt của dồn một lần chứ nâng tí quét nâng sọc thếคือกิจการบานใจขนาดพออย่างนั้นแต่ในขนาดพอมีโดยเฉพาะก็ได้กว่าบานใจจิตแค่ขนาดถ้าก็มาวิจารณ์มีกี่ร่วมมาวิเยอะงอ今からもう一つのお掃除ティーチャーの方の、説明をします。これは今度はトイレ清掃ですね。で実は CJCC の清掃のスタッフがもう僕が今から行くところのお掃除済ませてます。でも僕がやったらもしかしたらここがお掃除できてないなっていうところがちょっと予測つくんで、本当は映像ではもうこれが全部赤、これが全部黄色、これが青のやつを日本では使う方が分かりやすいんですけど、実は値段高い。でもこれは普通のカンボジアにもある普通の日本タオルです。これにカンボジアにも 100円均一ってあると思うんですけど、それでここの赤の付箋をホッチキスで留めるだけで色使いを分けた清掃ができます。それとあとは CGCC みたいに日本のことが好きでやってる清掃会社の人もこれつけてなかったり、日本では特に清掃会社はやっぱりこれだけのことは清掃会社でも人でもやってます。こんな感じかな。で、それでお掃除始めていくときに、ここにとにかく
おトイレ掃除するときにここ綺麗なんですけどお渦がついたとしてこういうふうに洗剤つけてあげます。chắc ai mơ trẻ sẽ anh còn hai người nhung gì mấy nhất cứ thích nói bên chia của máy cứ sùng khăn nhưng bay chạy say là trời thay sai nát nhưng cũng phải vậy nát làm bay của mọi vì lục lòng thì これここ特にここに今ゴシゴシやってますよ。綺麗ですよね。綺麗だけどほらここまで綺麗に洗えてないんです。見えたとこだけは綺麗にしてるけどここが汚れてるという原理が分かってないです。これだけやっぱり汚れてますね。